みんな濡れ、あ、光った、雷光った。こっちに移動して。あったかー。大勢とみなほの YouTube チャンネル始まるよ。パチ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 。これ入れてもいいよ。いい音するね、パチパチって。ピースあげる。いいよ。早いね。ニャンニャンニャン。ニャンニャン。ハロー。あれだけ？おいしい。マシュマロじゃないみたいに見える、パパから。コトンキャンディーの味。美味しそう。そういうチーズもね、そういう形したね。口からなんか出てきた。トマトマンがいる、ここに。トマトとしてマシュマロ食べるん？すごいな。食欲旺盛でいい子だな。食欲旺盛でいい子って言ったの。何って言った？食欲旺盛はアパタイトがあるねってこと。今何個食べた？知らないけど。なんかまたここにもトマトマンがいる。ほう。ここ入ってる、お口の中。口からパッと出さないでね。どういうけどまだ口に8個入った？一気に食べてない。8個全部で食べたよっつったら、みんな食べてみたいに5個無理やり口の中入れてな。変なの。パパにピューって飛ばさないでよ。やめてよ。なんかアクシデント起こしそうで怖いわ。気持ちなんか出てきたな。なんか何もない顔してる。またトマトマンが来た。なんでみんなトマトいっぱい口に入れてくるん。うわー、口が出てきた。こんだけ出てきた、口から。6個。口、喉詰まらさないでよ。6個。くない。変なの。くない。はい、こなん。くない。くない。それ。はい、そして。はい、これで。はい、ビデオ撮ってるけど何も喋らないなと思う人。なんかミュートみたい。パパの声だけ入ってるからミュートじゃないなっていうのが分かる。この人何も喋ってないんだなってみんな分かる。難しいね。ちっちゃいやつがある。あったかそう。幸せそうだな、真っ黒。
美味しそうやですね。めとく。ありがとう。美味しそうやめてですね。。ココナッツ入りのマンゴー。やめて。やめて。ミナオが狙ってる。食べていいよ、一緒にシェアし、いっぱいある。こっちに取ってきてるから。どうせこんないっぱい食べれないよ。だけどこっちに取ってきてるから。うん、食べ一緒に。あ、降ってきた。まだヨーグルトで喧嘩してるんか。ヨーグルト一緒に食べてあげて。こっち向かない、こっちに行かないから。ここに、あそこ行かなかんじゃない。すごい食べ方。痛い。食べるの。どこ行っちゃった。ありがとう。ありがとう。あれはよくない。うん。美味しい。美味しい。ヨーグルトこぼした人がいまーす。いや、濡れるで、びちゃびちゃになるで。すごい。濡れる、濡れる。あったまってきた焚き火で、はいはい、こっちおいで。すごい雨。びちょびちょ。なんでびちょびちょなるで。変なの。あったまったき。あったかい。みんなたちびちょびちょ。みんな濡れ、あ、光った、光った、雷光った。こっちに移動して。あったかい。びちょびちょ。びちょ雨。びちょびちょ雨降ってんのに。シャワーだな。シャワータイムか。ドミドミ。すごいな。風邪ひかないでよ。びちょびちょ。はい、焚き火で温まってください。焚き火で温まってください。びちょびちょ。二人ともびちょびちょ。シャワーいい感じだったな。さ、本当のシャワー浴びに行こう。行くよ、寒いよ、風邪ひいちゃうよ。違う、そっちじゃない。あったかい方行くよ。